こんにちは。私の名前はアルマガル・ムラートベッキジーです。私は中国で生まれ、カザフスタンに来ました。2006年に私の激怒したカザフを返すようになりました。今は私はカザフスタンの国籍ですが、私の家族はまだ中国に住んでいます。最近中国の場所は、1961年4月1日に生まれた母親カリガルザダを、中国のタータギン、ターガル人、クティという村で休息させ、彼女を政治再教育キャンプという刑務所に入れました。私が受け取った情報から4月に、残りの理由は、彼女が2016年までカザフスタンを何度か訪問したために、残りの可能性や理由がないからです。彼女は主婦であり、犯罪で犯したり、抗議活動に参加したことは一度もありません。私は2018年3月8日、彼女に最後に話しました。彼女と私の家族のすべてのメンバーからの連絡を失ったので、私は心から、彼らは中国からの何人かの人々、1961年1月3日に生まれたオジクアットベックアカン、そして彼は唯一の息子クアニーッシュベッククアットベックと彼の妻ガルナショ家また休息しています。私の母は医学、特にインスリン、糖尿病に依存していました。彼女は何ヶ月か彼女は生きているかどうかわからない。カザフスタンのナルサルタン・ナザルバエフ大統領とカザフスタンのカイアット・アブドラフマノフ外相、そして他の国際作家団体が私たちを助けてくれることを願っています。私たちは希望を失うことは決してなく、私たちが閉鎖したものと弱いことを見るまで、決して止まらないでしょう。